ここで私たちが普段どんな活動をし
しているのか簡単にご紹介したいと思います。私たちは普段こうしてイベントに出かけて高松市の松盆栽の魅力を PR したりと、今ここにはないんですけど高松市のポスターとしても起用してもらい、高松市と高松の松をイメージして覚えてもらおうとキャンペーンをしています。皆さんにもっと盆栽を好きになっていただけるようここでもう一曲披露します。盆栽の魅力はたくさんありますが、毎日しっかり愛情をいっぱい育ててあげないと枯れてしまいますよね。その盆栽の育て方の1年間を私たちが歌にしました。可愛くてとてもためになる曲なので聴いてください。365日のボンボンです。ミュージックスタート。盆栽デフォンツール、こちらのミュージックビデオには歴代 EXILE の秋山慎太郎さんや
俳優の田中洋次さん、うどんどんくんにも出演していただいて、とっても楽しい撮影をしてきました。とってもストーリー性のある楽しい楽曲となっておりますので、ぜひ聴いてください。盆栽デーボンジュール、ミュージックスタート。